この子はアフリカウシガエル、上陸したてのベビーちゃんです。生息場所は、南アフリカやケニアなどにおり、大型のカエルになります。成長スピードはかなり速く、約8ヶ月ほどで、手のひら以上の大きさになります。飼育環境は、成長が早いので、大きめな水槽を用意しましょう。床材は湿らせた水苔やソイル、ウールマットなど用意しましょう。そして全身が浸かる大きさの水場を用意しましょう。温度は22度から28度になります。餌は昆虫や冷凍マウスなど、体の大きさを見て餌を選